のバンポブチキン、本日はスモールワールドを改めてご紹介したいと思います。こちら新曲の時にも速攻で紹介させていただいたんですが、先日ねバンプのライブ配信が行われ、ライブ配信というかライブの配信が行われた時に、やっぱねライブの映像で見るスモールワールドってもう別格だなっていう風に思ったので、ちょっと今回改めて紹介したいなと思ったんですけど、もともとは、映画すみっこ暮らし青い月夜の魔法のこの主題歌としてバンプが書き下ろしたというか作った曲で、これ最近の曲全てに言えるんですが、例えばアカシアね、それからグラビティとかもそうですね。大体こう映画とかのタイアップとかになってる曲で、バンプのやっぱり何がすげえって、そのアニメとかドラマとかに直接関わりがある言葉を使っていないのに、その世界が容易に想像できる曲を作ってる。もう言ってしまえばこのスモールワールドっていう曲を聴くだけで、映画すみっこ暮らしの青い月夜の魔法の子が全てこれ5分間のこの曲の中にあらすじというか内容をギュッと詰まってるっていう、そういう楽曲なんですよ。それがやっぱり藤君天才だなと俺は思っちゃうんですよね。でこれライブの時にはかなりいろんな音が入ってます。でベースのチャマが一番最初のイントロ部分でベースを置いてアコースティックギター弾くんですよ。だから藤君とヒロの2本のエレキギターともにチャマのそのアコースティックギターのコード感が乗っかって、ヒデちゃんが後ろのドラムでこう電子パッドがあるんだけど、そこでグロッケン の, あの鉄筋みたいな音をカンカンカンって出すっていう、バンプの中でもいろんなね新しい取り組みがされた楽曲でもあるんですね。でね本当にね可能だったんですよ皆さん。今バンプのファンクラブアプリ BZEAR の中に、有料課金で、1ヶ月あたり500円、半年1年間で6000円の課金コースがあるんですけど、これに入るとゼップ羽田の時にやったスモールワールドのライブ映像を見ることができます。これを見てもらうだけでもライブの時のその本当にねこれ嘘偽りなく別に映像効果とかがあるような感じでもないんだけど、本当にこう空中に照明とかの効果も相まって隅っこたちが飛び回ってるような世界観で藤君は歌ってるし、バンプは演奏してくれてるんですよ。で一番最後のところのこうポッなんていうのかな、こう跳ねてるリズムっていうのかな、そこのところも本当にこうね会場全体がこう楽しげな感じで、まるでトランポリンの上でピョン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 跳ねるような、子供が跳ねるようなテンション感の曲が聞こえてきて、ものすごい多幸感に包まれる空間を作り出してくれるっていうのがこのスモールワールドって曲なのかなと。小さな世界っていうそのタイトル通りを自分の周りの小さな世界のことを歌ってると、その小さな世界っていうのが言うなれば隅っこ暮らしに置き換えたことなんだけど、これはそのなんていうのかな、俺たち生きてる上でもなんていうのかな、こうすごい共感できることがたくさんあるというか、本当に主人公は不器用な主人公のことを歌ってるわけですよ。で失敗しないようにっていう こう無難な道を歩いてきた主人公のことを歌ってるんですよ。だからそういう風に大体の人間ってこう、特にね茨城の我々なんて保守派の人間が多いわけですよ。あんまりこう大それたことをやりたがらないというか、そういうねこうあんまり外れることが好きじゃないみたいな感じで歩んできた人にとっては余計こうぶっ刺さんじゃねえかなというふうに勝手に思うんですね。例えば布団に入ってから一人の時間でこうなんていうのかな、その日一日振り返るじゃないけど、その中で自分自身と向き合う時間っていうのを取ってる人もいるんじゃねえかなと思うんですよ。そういう感じで振り返る時間とかっていうのが歌われてるんだけど、その全てがこの隅っこ暮らしの、そうだな、今回言うとこの主人公がその魔法使いの5人兄弟の末っ子のファイブくん、ファイブちゃんなのか、多分ファイブくんだと思うんだけど、そのファイブのことを全部、そのファイブとか隅っこって言葉が一個も出てきてないのに全部ファイブのこと言って、でそのファイブが映画見た人はとても分かると思う。ああ可愛いっていうのも分かるんだけど、ああ分かるよ、ファイブのそのもどかしさ、じれったさ、それも分かるっていう感じで、すごいこう感動的な映画の内容がキュッと詰まった一曲になってます。今ね多分
Amazon とか Netflix とかでも見れるときは見れるのかな。改めてこのスモールワールドって曲を聴き込んだ上でこのすみっこ暮らしの映画を見ていただくと、より世界に引き込まれて、うわめっちゃいい映画じゃんと思えるような曲になるし、共感できることも増えるので、改めて今だからこそ聴き込んでもう一回映画見てほしいなっていうふうに思う曲です。改めて聴いていただきましょう。バンプオブチキンでスモールワールド。